続きまして保湿とシワたるみということで、化粧品にも保湿成分はものすごくたくさんあります。まあ、その中で本当に2つだけ抜粋しているんですけど、他にもいっぱいあります。でその中でこちらのセラミドですね、くっきりと年齢を刻んでしまうシワ、目元や口元にできる細かな小じわは乾燥が大きく関係しています。この乾燥の原因の一つはセラミドの不足ですね。小じわができるのは肌表面の角層とその下の真皮のどちらかに原因があり、角質のセラミドが減少すると肌の水分が奪われて乾燥し、小じわができやすい状態となります。でそのままにしておくとさらに悪化をするため、セラミド補給など早めの潤いケアをするといいと書かれています。特に肌が乾燥しているなと感じる方ですとか、あと敏感肌の方などはセラミド配合って書かれている化粧品などもありますので、そういったのをまた、取り入れて使ってみるのもいいと思います。でその他にこちらプロテオグリカン、最近美容液なども多くあるんですけれど、プロテオグリカンの作用としてはヒアルロン酸、コラーゲンの酸性促進、先ほど FGF っていうのをお伝えしたんですが、こちらの方は EGF 作用です。 FGF は繊維が細胞の肌の奥の増殖因子になってきて、こちらの方は表皮細胞増殖促進作用があります。その他シワ改善作用、皮膚弾力改善作用などがあります。続きましてこちらアイクリームと目元のシワなんですけれど、まずこちら目元の皮膚がデリケートな理由、すごく乾燥しやすいですよね。まず角層が薄い、この他の部位の3分の1程度と言われており、肌内部の状態が見た目に最も反映されやすいです。でその次、皮脂腺やセラミドが少ない、バリア機能が低く、エアコンなどによる乾燥ダメージを受けやすいです。表情の癖が出やすい、表情の影響が大きくシワができやすいです。紫外線がよく当たる、顔の高い位置にあるため紫外線の影響を受けやすい、まばたきやスマホで酷使、まばたきは1分間に20から30回すると言われ絶え間なく動いています。またスマホやパソコンの使用で酷使しているということで、目元が乾燥したりシワができやすいという、まあ、こういった理由があります。私自身がこのアイクリームというものに出会ったのは、その時私はまだそのドラッグストアでお店に立って医薬品の担当をしていました。化粧品担当はまた別の方にいたんですけれども、でその時にロード製薬さんのオバジっていう化粧品のスキンケアシリーズがあって、そこでアイクリームのリンクル AA というものが発売されますよということで、まあ、その時8000円と1万2000円のアイクリームだったんですけれど、ロード製薬さんの勉強会を受けて、まあ、いろいろご勉強してた中で、まあ、26歳だったので、その時にものすごく深いシワがあったというわけではなかったです。ただその頃からなんとなくこう予防した方がいいかなと思って、ロート製薬さんのその勉強会の話を聞いているうちに、まず私が使おうと思って、まあ、化粧品とか新発売にまあ予約を取ったりするんですけど、その予約表の一番上に自分の名前を書いて、でその商品が発売されてからずっと使っていました。それ以降この同じものを使っているわけではないんですけれど、何かしらアイクリームというものをずっとこう使ってきました。でその結果、まあ、今の自分の目元、当然細かいシワとかも全然あるんですけれど、もし私がアイクリームに出会ってなかった時、今のようにずっとアイクリームというものを使い続けた今の目元っていうのはきっと全然違ったんじゃないかなと思っているので、本来はシワができている人を改善させるための化粧品なんですけれど、それを予防したいという方はぜひアイクリーム使っていただけたらなと私は思っています。2年前、ポーラさんのリンクルショットというアイクリームが2017年1月に発売されてものすごい大ヒットしました。でそれを追うようにエリクシールシュペリルエンリッチドリンクルクリーム、こちらは資生堂さん、こちらもですね2017年同じ年の6月にアイクリームを出しました。でこれを出すことによって、私は今まで出会った中でアイクリーム使っていますという女性は本当に少なかったんですね。でそれを使おうよっていうことで一般的にこうお伝えしていったっていうことは、私は市場にとってとても良かったことじゃないかなと思っています。でアイクリームは目元に使うものと思いがちですけれども、もちろんシワが気になるところなのでほうれい線ですとか、あとは私はこのおでこのところですね、例えばストレスがある方もそうなんですけれど、私あんまりストレスがないので考え込んだりとかはしないんですが、なんでこんなにこうおでこが疲れるのかなと思った時に、これコンタクトが原因じゃないかなと思ったんですね。コンタクトによって目が乾燥したり目がゴロゴロすることによってずっとここが緊張状態になっているので、いずれここに絶対シワができるだろうと思って、その予防のためにこう額に塗っていたり、
あとは30代後半から40代以降の方で肌悩みで多いのはこちらの毛穴の開きなんですね。で、毛穴の開きの原因は乾燥とたるみなので、じゃあその逆ということで保湿効果が非常にあってハリアップ効果が高いクリームとか美容液を使えばいいんじゃないかということで、こういったあの部分用の美容液もそこだけにしか塗ってはいけないというものではないので、こういったいろんなところ、気になるところ、気になっているところ、これから予防したいところにもたっぷり使ってあげるといいんではないかなと思います。で、この、アイクリームとかエイジングスキンケアによく含まれる成分、これも本当にたくさんあります。もう本当にたくさんある中で、特にアイクリームなどに入りやすい成分としてはレチノール、ビタミン A、 トコフェロール、ビタミン E で、先ほどお伝えしたこの成長因子、これはグロースファクターというんですけれど、 EGF、FGF、IGF、TGF などいろいろあります。で、その他こちらの新エイク、一時期流行ったんですけれども、この新エイクというのは蛇の毒を参考に作られた人工成分ということで、この新エイクアルジルリンっていうのはこの皮膚の筋肉の緊張、そういったものを、和らげて緩和してあげるような成分、またその他このビタミン K は私アイクリームに入っていてほしいなという成分なんですけれども、非常に血流を良くしてあげることによって目元のシワと思ってアイクリームを塗るんだけれども、ビタミン K が入っていることによって目元のクマ、こういったものを改善させるという作用もあります。その他、最近ニコチン酸アミドですとか、例えば先ほどお伝えしたポーラさんのリンクルショットだったらニール1という独自の成分をドーンと入れて、そこにいろんな保湿成分、ハリアップ成分などを入れて商品を作っていっています。ということで、今回のまとめですけれども、冒頭にお伝えしたスライドになりますが、光老化対策、紫外線、ブルーライト、近赤外線から肌を守ること、酸化、透過を防ぐ、繊維が細胞に働きかける、高シワ効果、女性ホルモンに似た作用を持つ、化粧品やサプリメントを選ぶ、保湿、エイジング効果の高いクリーム、アイクリーム、化粧品などを使う、そして、これらのことを複合的に取り入れてしっかりとケアをしていただきたいなと思います。こちらですね、本日、シワたるみを作らせない方法、老化というのは自らの手で早めることも遅めることもできます。ですので、しっかりとケアをしてシワたるみできないようなお肌にしていただきたいなと思います。で、次ですね、次回のセミナーの告知ということで、来年1月11日の土曓日14時から16時、色の白いお肌にする方法、色の白いは七難画数ということで、場所はこちらですね、ここから相談 .com 健康広場高田の馬場で行います。で、続いて1月25日の土曜日、こちらは13時から、鉄不足による3つの症状、乾燥肌対策は正しいスキンケア方法と鉄補給、こちらの場所は新宿溝口クリニックのセミナールームで行います。で、続いて2月11日、祝日火曜日ですね、14時から16時、ビタミン A、D、E、K、体と肌と化粧品ということで、場所こちら同じ、ここから相談 .com の健康広場高田の馬場でさせていただきたいと思います。今回もお聞きいただきましてありがとうございました。